안녕하세요 음악 커뮤니케이터 가치입니다 오늘 제가 도쿄에 와서 일본 밴드를 만나서 인터뷰를 하게 되었는데요. 어, 오늘 제가 만나게 된 밴드는 일본의 시허즈라는 밴드고 이번 1월에 처음으로 한국에 내한을 하게 되었습니다. 에드워하하허즈 노보컬의 다카하시입니다. 드럼의 타이키입니다. 신세을뛰 토마손입니다. 「使掴めなかった」 カチカチますバンドの名前バンドの名前がチホホホズですよねこれは誰が決めたんですかえっとんでこの形で,でこ,のこれ英語の勉強中なくちゃなくて全部女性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 だから <laughs> そんなに好きでもその字面もやっぱり面白いし個性的だしあと音も分かりやすいしあとはその単語もその難しい単語じゃない本当に一番最英語習って一番最初に習うようなすごいシンプルなワードだけど個性的で覚えやすいなんか名前で。 しかも女性も一人もいないし <laughs> <laughs> なんかこうパッと聞いたら印象的かなと思って <laughs> 今中国で、まあ、人気があって中国でツアーもするんですけど最初になんで中国に ?2019 年に、はい、えとデジタルス,スパイラル18年だ2 0 1年かうん、うん、スパイラル EP っていう好、まあ、曲入りの EP を出してでそれを出した時に中国のスタッフスタッフというか人から連絡が来て で中国でツアーをやらないいかっていう、まあ、そこから何かこう中国とのつながりというか始まっていって、うん、でその向こうの動員<う>動員かっていうこう TikTok みたいなサービスがあってそれがその2019年に出したアルバムその,の中に入ってる曲がそういうアプリ内ですごい再生されたりみんながこう動画をつけてアップしたりとかするようになってそこでこうグッドファンが増えて。 中国で人気がある理由とか何ですか <laughs> これはヒットの秘訣はないですか <laughs> 考えるんですけどなかなかうーんなんか狙もちろん狙っては作ってはなくて<ー>ま日本語で歌ってるのでまずはい、はい、でそれがその世界でというか聞かれたい聞かれてほしいなって思ったのはその時期に特に2019年とかは意識して作っていて何、うん、かそうい それとまあなんか多分こうメロディー旋律がちょっとこうノスタルジックなというかなんかこう景色が浮かぶ感じとかそういうところがこう触ったんじゃないかなと、うん、あれを聞いてもさ俺らもなんかその懐かしい気持ちみたいなんか、ね、ちっちゃい頃ってみんなそれぞれあるからだ<ー>からそれは言語じゃなくて、うん、なんか世界が今アメリカの人とかもさうん、うん、なんかちょっとこう またチルアウトできるとか、リラックスできるっていうのは、多分そういうことだと思うんですよ。音、はい、の旋律が。なんか、懐かしさというか、なんかインストゥルメンタルにも聞こえるんじゃないかなミュージックにも。<ー>ちっただ、個人的に好きな。アーティストさん、とか。いますか。までも、まあ、三人。揃って長男館ですね。で、長男ですね。<laughs> <laughs> <noise> ウェンデリエ、うん、ルー、いいリズム知らはえ。っと昔からすごい好きなのは、はい、そのサニーデイサービスっていう日本のバンドがいて、うん、でその日本語で歌ってるんですけど、すごいその日本語の歌詞もすごい好きで、でサニーデイはそのハッピーエンドっていう日本のバンドに影響を受けたっていう言われてて、うん、そっからこうだんだん遡って。うん いろいろなんか60年代70年代の日本語を聞いたりとかするようになってなんかその日本語音楽にその日本語を載せた時の響き方ってなんか日本語にしかないものが結構あったりとかするからなんかそういうことはだんだんこう面白くなってきたり<ー>。 そのまあシーハーズでその歌詞を書く時とかもなんか世界の人に聴いてもらいたいなと思いつつなんかその日本語をそのなんだろう日本語じゃなく聞こえるようななんか音遣いというか言葉遣いとかっていうこととかなんかそういうこととかもちょっとだんだん考えるようになってきていますね最近

今年の23年かの春頃から制作をし始めて、はい、その時期ってこの今自分たちが海外でフェスに出させてもらってた時期だったのでこう今まではこう対お客さんに対してっていう曲作りはそんなにしては来なかったんですけど今回そのフェスに出ることでまあお客さんとコミュニケーションがすごい増えてなんかこうたくさんのお客さんに。 と一緒にこう盛り上がれる曲だったりとか、なんかそこでこう一つになれるような曲を作りたいな。今中国とか一番人気な曲はエピソード33。三十三。これはなんで名前がエピソード三十三ですか。一からいます。 <laughs> 確か <laughs> 一1から三時間かかります、ね、<laughs> <laughs> なんかこれはなんかえっとなんか韓国にもヒーローレンジャーってありますよレッドレンジャーブルーレンジャーグリーンレンジャーなんか戦隊の正義のヒーローでそのブルーレンジャーの話だからレッドレンジャーに。 慣れなかった人の話なん,だなんかこういう,こう公共の場で、はい、じゃあこの上司にうん、うん、もっと給料上げてよとかうん、うん、もっと仕事してるよ見ててよっていう言葉をそのままこのその場で言えたらいいのに、うん、なんかいつも言えないっていう自分のの中で内側ち,ちょっと自閉的な人が夜中真夜中真夜中自分で一人でこうなんかリラックスしてる時とか。 なんかこう気持ちが高ぶってる時とかこの真夜中の気持ちを今昼間にまとえたらこうやって言えるのになみたいななんかそういうだから今までの人生がエピソード1から32話までやってて今レッドレンジャーになりたいなっていうだからエピソード33レッドレンジャーになりたい人みたいな色々人生が歩んできててたまたま33話に。 自分が弱い人間だけどこの真夜中生まれるその力みたいなその自信とかを手に入れたらなんか明日から頑張って生きられるのになーっていうなんかちょっと憂いの曲というかやっぱ「S」という曲もあいいだと思ったんですけど。 まあどのような曲ですか本当にコロナ禍コロナに入って2020年の4月だったと思うんでその本当に、えー、と自宅から出られないみたいになったりとかしているちょうどさなかで <laughs> オンラインで家で書いてた時の。 でなんかこういろんな情報が怖い情報がこう入ってきたりとかしてもういろんなニュース見ても不安にしかならないで,でも逆にそのなんかそれに対してそんなこと思わないようにしようみたいにこう奮い立たせるのもそれはそれですごい不自然でなんかその不安と対峙して戦って乗り越えていこうみたいなことじゃなくて。 あなんか不安だよねでもどうにかこの時代を過ごしていこうっていうなんかすごく温度感のナチュラルななんかそれが一番自然だしなんかそういうう温度感で今は過ごすことが一番平和になるなるんかそうじゃないともう本当にピリピリしてて、うん、人のなんか行動とかにはもう文句言う人がばっかりいたりとかなんかその世界観の中で、うん、なんかこう一人で部屋で描いたみたいなところがあったんで。<music> 韓国でも今回ライブするんですけど「隣とか来たらいいです」とかでもなんかやっぱクラブミュージックじゃないですか梨オンとかあるけどソウル市内歩いててもやっぱみんなクラブ文化というか <coughs>、はい、DJ がいて踊ってみたいなそういう人たちの。 なんかバンドなんですけど俺ら多分ハウスとかなんかちょっとヒップホップ気味な新アルバムのねイグノラントとかそうだしなんか割と結構ビートミュージックなんでそれを生でしかもバイオリンとか入ってとか割となんかそういうビートだけ聴きに来てシェアーズ知らんけどなんか美味しい酒飲みに行くぐらいな人が来ても絶対楽しめるなと思って後から知ればいいなと思ってて俺らはとりあえずとりあえず音楽を。 作ってきた音楽を一回なんかああいうみんな,あの、ね、なんかクラブ文化のある音楽が好きな人たち監督、うん、の人たちに一人でも多く届けられたらなんか1回目はすごいいいなって思う,うんですけどだから手はまあライブする時には今まあ話したエピソード「33ジさん」とか,とか「S」とかそんな曲じゃなくてちょっと人が強い、うん、早めに、うん、そんな曲も。うん

結託と初めてで、あ初めて。お初めて？一人だけ。一回ぐらいあります。また接客や。いや辛いものを牡蠣ですよの辛いもの大好きです。ええ。なんか韓国人、その日本に住んでいる韓国人の友達が作ってくるキムチがめちゃくちゃ美味しくて、なんかその家庭ごとにあるじゃないです。か自分で作るじゃん。だからなんかその。 今までやっぱ売ってるものスーパーとかで買えるものしか食べてなかったけど、はい、そういうなんかこの人が作るやつもこの人が作るやつもなんかみんな美味しいから<ー>なんかすごいなと思って、うん、あキムチ種類が多いんですよね本当に、うん、本当になんかそのつけてるものもみんな違うし<ー>つけ方も全然違うし1月に行ったらなんか決めたんですか何を食べる食べ物それは札幌塩ラーメンそん <laughs> <laughs> なことなしあさ えー、今回、えー、ディフュージョン・スポンシビティというアルバムをリリースしました、えー、すごくいいライブツアーが結構長いので即仕上がったライブができると思うのでぜひあの韓国の皆さんアルバムを聴いてライブに遊びに来てくださいお願いします